まず閣議の概要について申し上げます。一般件一件政令人事が決定をされました。大臣発言として厚生労働大臣から令和6年版厚生労働白書について令和6年度自殺予防週間の実施について特殊法人の長の人事について防災担当大臣から令和6年度防災の日総合防災訓練について文部科学大臣から文化審議官審議会委員及び国立大学法人の長の人事について岸田内閣総理大臣から海外出張不在中の臨時代理についてそれぞれご発言がありました。また本日の閣議で決定された内閣事例内閣官房内閣府の人事はお配りした通りです。私から以上です。はい、NHK 山田です。よろしくお願いします。中国軍機による日本の領空侵犯についてお願いします。昨日午前中国軍機による日本の領空侵犯が初めて確認されました。すでに抗議を行われたということですが政府の警戒と今後の対応についてお聞かせください。はい、昨日11時29分ごろから11時31分ごろにかけて中国軍の情報収集機1機が長崎県男女群島沖の我が国領海上空において領空侵犯したことを確認いたしました。これに対して航空自衛隊の戦闘機を緊急発進させ警告する等の対応を実施したところであります。中国軍機による領空侵犯を確認し公表したのは対領空侵犯措置を開始してから初めてであると承知をしております。中国軍所属航空機による我が国領空の侵犯は我が国の主権の重大な侵害であるだけでなく安全を脅かすものであり全く受け入れられないと考えております。同日中に中国政府に対して外交ルートで極めて厳重に抗議するとともに再発防止を強く求めたところであります。今回の中国軍機の行動意図目的については確たることをお答えすることは差し控えますが近年中国による我が国周辺における軍事活動はますます拡大活発化の傾向にあります。政府としては中国の軍事動向に対し引き続き強い関心を持って注視するとともに警戒監視及び対領空侵犯措置に万全を期してまいりたいと考えております。はい、共同通信社会口です。話題変わります。超党派の日中友好議連の二階会長らが、中国の北京に向けて、羽田空港を出発しました。29日までの滞在中に、王毅外相らと、の会談を予定しています。期待する成果と、日中関係が厳しい中で、国会議員が訪中する意義についてどのようにお考えかお尋ねします。はい、本日より二階日中友好議員連盟会長をはじめとする日中友好議連一行が中国を訪問し中国が要人との会談等を行う予定であると承知をしております。日中間では昨年11月に岸田総理と習近平国家主席の間で戦略的互恵関係の包括的な推進と建設的安定的な関係の構築について再確認をし本年5月にも岸田総理と李強国民総理との間でこの大きな方向性に沿って日中間のさまざまな課題や懸案についてさまざまなレベルで対話を積み重ねていくことや議員政党間交流を含む国民交流の拡大を後押ししていくことを確認したところであります。そうした中今般の日中友好議員連盟会長の訪中により首脳間で一致した大きな方向性のもと日中間の重層的な交流と意思疎通が一層強化されることを期待をしております。はい、テレビ朝日の杉本です。関連で伺います。議連の訪中に際して岸田総理から習近平国家主席に宛てた親書これらを議連に託したのかどうかいかがですか。はい、この中国外要人との面会とまた今お尋ねになった件についてはこのまず面会については調整中であると承知をしております。またお尋ねの親書については今申し上げることはございません。はい、読売新聞の岡部です。先ほどの中国軍機による領空侵犯の関係で確認ですけれども現時点で意図的な領空侵犯だったと見ているのかどうかということが一点と日本政府による抗議に対して中国側はどのように釈明しているのか可能な範囲で教えていただけますでしょうか。はい、
先ほど申し上げましたように、今回の中国軍機の行動の意図目的については確たることをお答えすることは差し控えますが、近年、中国による我が国周辺における軍事活動、これはますます拡大活発化の傾向にあると、こういうことでございます。それから、この講談は何だったんですか。日本側の抗議に対して、はい、外交上のやり取りの詳細についてお答えすることは差し控えたいと思います。いずれにしても中国側との間では引き続きさまざまなレベルで意思疎通を行ってまいります。関連で、はい、東京新聞の川田です。今回 その当該機による侵入または侵入前後に南城群島周辺で旋回していた段階で、昨年運用開始した日中の防衛当局間のホットラインを活用したかどうか教えてください。活用しなかったのであればその理由を教えてください。はい。ホットラインの具体的な使用状況につきましては、事柄の性質上、お答えを差し控えたいと思います。詳細、防衛省にお尋ねをいただけたらというふうに思います。はい。TBS の可能です。今日の閣議で内閣法制局長官の交代が決まったと思いますが、この起用の狙いについて聞かせてください。はい。本日の閣議におきまして、近藤内閣法制局長官が退官し、その後任として内閣法制次長岩尾信之を任命することを決定をいたしました。個別の人事について私から逐一コメントすることは差し控えますが、人事は本人の人格、執権、経験などを踏まえ適切に行っております。その上であえて申し上げますと、岩尾氏については内閣法制局におきまして第一部長や内閣法制次長を歴任し、豊富な知識と経験を有しておりまして、内閣法制局長官として適任であると、総合的に判断し任命したものでございます。はい。日本テレビの江口です。話題に変わります。米の流通状況について、伺います。米がスーパーなどで品薄との声が聞かれます。米の需給についての現状把握と今後の見通し、合わせて備蓄米に放出させる必要があるかお考えをお尋ねします。一部買い占めの行動も確認されていますが、呼びかけなどあればお尋ねします。はい。米の需給につきましては、令和5年3米の需要が堅調に推移をし、在庫量が近年では低い水準となる中で、足元では米の在庫が最も少なくなる端境期である8月に、南海トラフ地震臨時情報と、その後の神奈川県西部地震等により買い込み需要が発生をしたこと、そして輸送業者がお盆休みに入った影響もありまして、商品搬入に停滞が生じたことなどによりまして、品薄となった店舗が多くなっていると承知をしております。最も在庫率で見ますと、平成23年24年と同水準でありまして、全体需給としては逼迫している状況にはなく、十分な在庫量が確保されていると ともに、例年新米は8月中には早期米が出回り始めまして、9月には本格的に出回りますが、6年産米の生育が順調であるという中で、平年より1週間程度収穫を早める産地もございまして、出荷も前倒して行われる見込みでございます。このため農林水産省におきましては、こうした品薄な状況は今後順次回復していくと見込んでおりまして、政府備蓄米の放出についても慎重に考えるべきとしているところでございます。政府としては引き続き出荷在庫等の状況を把握し、関係団体への働きかけや情報発信などのきめ細やかな対策を講じてまいりますが、国民の皆様には必要な量だけ、米を買い求めいただくなど、落ち着いた購買行動をお願いしたいと考えております。詳細、農林水産省にお尋ねをいただければと思います。はい。テレビ東京の西川です。お話があります。総裁選についてお伺いいたします。一部報道では林官房長官は本日にも総裁選の出馬表明をされるとのことでしたが、本日その予定はあるのかお伺いいたします。また台風の対応など危機管理対応を含む公務を続けながら総裁選に臨むことは容易でないとお考えか、ご自身が出馬されるのであれば両立することが可能だとお考えか、合わせてお伺いいたします。
はい、この記者会見は政府のスポークスマンとしての官房長官の立場で臨んでいるものでございまして、私自身の件も含め自民党の総裁選についてのコメントは差し替えたいと考えておりますが、まあ、引き続き台風などへの災害対策をはじめ、最後の1日まで政策実行に当たられる岸田総理をお支えするため、官房長官としての職責をしっかりと果たしていく考えでございます。その上で一般論として申し上げますと、先般の閣僚懇談会後の岸田総理のご発言に基づきまして、新総理が決まるまでの間、各閣僚においては緊張感を持って職務に当たるとともに、総裁選に立候補する閣僚においては閣僚としての職務に支障のない範囲で堂々と論戦を行っていくことが重要と、そういうふうに考えております。はい、時事通信の北です。同じく総裁選に関してお伺いします。自民党派閥の政治資金問題を受け、石破元幹事長が関与した議員を公認しない可能性について、河野デジタル大臣が記載額の変動についてそれぞれ言及するなど争点になっています。また選択的夫婦別姓制度についても河野氏が賛成を表明するなど論点の一つとなっています。官房長官会見の場で大変恐縮ですが、林さんご自身はこの2つの点についてどのようなお考えをお持ちなのかお聞かせいただければと思います。はい、この記者会見、先ほど申し上げましたように政府のスポークスマンとしての官房長官の立場で臨んでいるものでございまして、総裁選の争点を含めて自民党の総裁選についてのコメントは差し替えたいと思います。はい、朝日新聞の笹川です。中国軍機による領空侵犯について改めてお尋ねします。そもそもですが、今回の事態が今後の日中関係に与える影響についてどうお考えか伺います。加えて近年自衛隊が米国や韓国だけでなく NATO 加盟国と日本周辺での共同訓練を重ねていることに対して、中国側が警戒感を強めているということも今回の事態の背景として指摘されていますけれども、各国との共同訓練を続ける方針に変わりがないかお尋ねします。はい、今後の外交上の対応や日中関係に与える影響につきまして、現時点で予断を持ってお答えすることは差し替えたいと思います。中国との間では戦略的互恵関係を包括的に推進するとともに、建設的かつ安定的な日中関係の構築を双方の努力で進めていくというのが岸田政権の一貫した方針であり、引き続きさまざまなレベルで意思疎通を行ってまいります。また今回の中国軍機の行動の意図目的について確たることをお答えすることは差し替えますが、我が国として引き続き普遍的価値や戦略的利益を共有する国々をはじめとする各国との共同訓練等を通じて、自由で開かれたインド太平洋の実現に取り組んでまいりたいと考えております。よろしいでしょうか。ありがとうございました。